あ、しほちゃん、ここにいたんだね。うん、今何か背中に隠して。別に。あれ、今どこかからピロピロって音が。音切り忘れた。でもお世話の途中でアプリを閉じたら夏気度が。気のせいじゃない、私は聞こえなかった。しほちゃん、今日声大きくない？いつも通りでしょ。それより何か用？あ、そうだった。この後の数学と美術が入れ替わって、先に美術の授業をやることになったんだって。移動になるから教えてあげないとって思って。そのためにわざわざ私を探しに来たの？お人よしっていうか、なん、用事はそれで終わり？ならもう戻ったら？うん、それじゃあまた後でね。よかった、気づかれなくて。みんなすぐにお世話終わらせて。あ、ウサギさんの育成ゲームだ、かわいいね。なんで？ごめん、次の美術は図録も必要だってことを言い忘れてて。そう、わかった、わかったから先に戻って。さっき聞こえたのってこのゲームの音だったんだね。え？私もたまにこういう育成ゲームで遊んでるんだけど、このウサギさんのアプリは見たことないなって思って。別に普通だよ。こうやってご飯あげたりブラッシングしたり、こう撫でてあげると反応を返してくれたり。あ、かわいい。見た？今耳がひょこひょこって。うん、なかなかああいう動き見られないから珍しい。あっしほちゃんもそういう顔するんだね。何のこと？もう休み時間も終わるし、私は教室戻るから。あ、待って、しほちゃん。